こんにちは、 SOL オートモーティブの林です。はい、8月も半ば過ぎまして、まだまだ暑い日が続きます。皆様の車の毎日点検されてますでしょうか。今年の夏ですね、もう結構コロナの影響であまりお出かけできなかった方多いと思うんですけれども、まあ、日常点検として、今回はロングライフクーラント冷却水のご紹介をしたいと思います。こっちですね、これはベンツ純正のものになります。でロングライフクーラント減っていると、あのエンジンの冷却うまくいかなかったり、最終的にオーバーヒートという大ごとになってしまう可能性がございますので、ボンネット開けてすぐ見えるところにサブタンクございますので、分かりやすい点検で大ごと防げるかなと。大丈夫、私なんか何が言いたいのか分かんないね。でこちらベンツ純正の、見えますかね、赤色の冷却水ですね。こちらは1:1、水と希釈して使ってもらうものになります。で車種によって赤だったり緑、あと BMW とかだと青、ベンツも青あるかな、はい、様々な色がありますけれども、機能は全部一緒です。変な話、緑と赤混ぜちゃっても特に問題はないです。はい、ちょっと色が絵の具洗った筆みたいな色になっちゃいますけど、はい、これ SOL の在庫品なんですけど、このサブタンク、これまあホースがつながっていて、ラジエーターの方まで回ってるものになるんですけど、これがボンネット開けてすぐ、もうちょっとごめんなさい、車種によって違うんですけど、見えるところにあると思います。だいたい液を入れる目安としては、ちょっとこれ目盛りがないんですけど、ローとアッパーの間ぐらいが目安になります。でお水でもペットボトルとかでも構わない、綺麗に洗ったペットボトルで1:1で作ってもらって、お家でも足すことができます。で特にホースとかラジエーター穴が開いてる不良がなくても、蒸発して自然に減ってしまうことがありますので、こまめな点検が必要となります。でエンジンをかけた際にですね、フロントの周りから綿飴のような甘い匂いがしてきたら、どこからからおそらく漏れてると思います。で SOL ではもちろんラジエーターもそうなんですけれども、アッパーフォース、ロアフォース、サーモスタットまで取り揃えておりますので、ちょっとクーラント怪しいなと思った方、一度お問い合わせいただければと思います。でなんと私ちょっと今倉庫歩いてきて見つけちゃったんですけど、エア抜きの工具まで取り揃えてます。さすがです。これ質問なんですね、はい、これなんかその衝撃が減っちゃった時にランプかなんか、はい、あまりにも減っちゃえば、あーそう、さっき言ったロー以下とかになると、そうですね、冷えないことによってランプがつく。あーなるほど、うん、あ、いいよ、そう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 。じゃあこれが減ってる可能性があるっていうことですね。別の、そうそうそう、もうあるかもしれないけど、とこ減ってる可能性に関してはホースが穴が開いてるかもしれないし、亀裂が入っちゃってるかもしれないし、もしかしたらラジエーターがダメかもしれないし、サーモスタットのペラが折れててうまく回らないのかもしれないし。なるほど、うん、じゃあ減ってるかどうかを確認して、減ってたら、あ、次何かしらの要因がある、次足すなりして一旦様子は見る。うん、あ、うん、で注意なんですけど、ここにもステッカーで勧告されてる、勧告？換気？注意喚起でステッカー貼ってあるんですけど、暑い時は絶対に触らないでください。中の液が吹き出しちゃう恐れがあります。かなりなんか高温になってるので、外車は結構キャップと別売りが多いです。キャップはキャップの品番が存在してます。で漢字でロングライフクーラント書くと、不凍液、凍らない液と書くので、なんか昔の東北地方の方はトイレのタンクに入れていたとか入れていないとか。で SOL では基本的にドイツ車、ベンツだったり BMW をメインで取り揃えてるんですけれども、イタリア車、フランス車のお車でもですね、あのサーモスタットとかサブタンクとか取れますので、お気軽にお問い合わせいただければと思います。